月光のように清らかな湖底に垂れとの池田大作名誉会長よりいただいた永遠の指針を胸に、学校、仕事との両立に挑戦し、練習に励んできました。悩みに直面しながらも励まし合い、さらに前進、成長した姿で本日を迎えることができました。いつも支えてくださる方々へ感謝の思いを込め、一生懸命